あの化け物は。陶器の渦巻き起こる。の者の剣となれ。これでも
また剣の腕が上がったわ。これでもっとレディー様のお役。かの者に力を。今度は諦めて死になさい。奴の力よ。レディ、今度こ望むところだ。今までのか貴様、ここで終わりだ。おのれ。